絶対みんな、したことがある〇〇、我慢すると死ぬよ。これ、マジで笑えない話。誰しも一度はくしゃみ、したことあるよね。くしゃみの時速、知ってる？なんと320キロ、新幹線と同じ。あの衝撃を鼻と口を押さえて止めると、行き場を失った圧力が体内に逆流、鼓膜が破けたり、血管が切れたり、最悪、喉に穴が開いた事例もある。普通はマナーで止めちゃうよね。でも体は異物を音速で出そうとしてる。我慢してた人は全力で出し切って。鼓膜破れたことがある人はコメント欄で教えて。